さあ始まりましたうどんマップ、今回も博多駅からスタートしていきます。突然なんですが皆様にうどんマップからお伝えしなければいけないことがあります。うどんマップ本日をもちまして5周年を迎えました。ありがとうございます。2016年の10月からこの企画スタートしまして、福岡県内を駆け巡り早くも5年の月日が経ちました。これもね、応援してくださっている皆様のおかげです。本当にありがとうございます。さあ5周年を迎えた今日も張り切ってうどん水探しから行きましょう。5周年。あれこんにちは。あれちょっと T シャツかわいい、見せて。ほらうどん、うわーかわいい、すごいね。あこんにちは。えどうしたのその T シャツは。お母さんの妹からもらった。あお母さんの妹さんからもらったんだ。うどんが好きやけんってくれたんですよ。うどんが好きだからこんな小さなうどん人が何？あ、もしかして、あ、うどんマップだ。わあ、嬉しい。あ、そのページが好きなの？ね。ね、うどんがいっぱい載ってね。ね、今おいくつなんですか、お子さん？5歳です。あ、5歳。すごいですね。こんな5歳でこんなにうどんに興味津々。普通こういうのってなんか動物図鑑とかで見る光景ですよ。してるあ、そのうどんが好きなんだ。可愛いな。いや実はですね、うどんマップも5歳になったんですよ。今日で。そうなんです。ありがとうございます。だからもう同い年というわけで、いや嬉しい。じゃあいつも親子でうどん行ってるわけですよね。そうですね。ちょっとぜひおすすめ聞きたいんですけれども、すぐそこなんで行ってるかもしれないんですけど、ハッシューさんは。ハッシューさん出ますか、キャナルシティの横。いや行ってないですね。半分定食みたいな感じで、うどんばっかりではないんですけど、だしがめっちゃ熱いです。熱々系の、なんか熱々系。麺とかでどういう感じですか。麺は太かったように覚えてるんですけれども。太麺ですか、はい、ちょっとこれはぜひ行きたいですね。うどんが大好きな親子一押し、ハッシューに決定です。これがいけたらうどんマップ5周年のね1杯目になりますんで、取材50頑張ります。はい、ハッシューです。もしもし。はい、あの町の方からおすすめいただいたうどんを取材するという企画でして、この後取材させていただけないかなと思いまして。はい、どうも。おはようございます。取材 OK いただきました。やったイエー、早速じゃあそのお店に伺いたいと思います。いや本当ありがとうございます。ありがとうございます。やったー。なんとか1軒目決まりましたね。よかった、安心した。でおすすめいただいたハッシューさんがここから1キロもない距離なんで歩いて向かいます。でこの博多駅前通りを進んでいったところにありますんで、いやもう本当あんな奇跡的な出会いありますか。きっとね、あの子もこれからもうどんを食べて成長してくれると思うんで、僕も一緒に成長できるように頑張ります。でここが博多警察署入り口の交差点です。目の前には皆さんご存知キャナルシティ博多がありますね。でこのキャナルシティが見えたら左側に曲がっていきます。ありました、ここです。お食事どころうどんそばハッシュさん、ここですね。看板大きいですね。行きましょう。この角にあるんですね。では早速店内行きましょうかね。こんにちは、ごめんください。よろしくお願いします。失礼します。消毒させてもらって。うわーすごいですね。店内というかもうこの
壁一面見てください。メニューめちゃくちゃありますね。おつまみメニューだったり、もう文字見るだけでいろんな美味しそうなものが。はあ、はあはあ、こちらのお店ってもう何年ぐらいされてあるお店なんですか？今もう今年の春で28年目です。あ、28年目ですか。もともと昔はうどんがメインやね。あ、はあ、うどんからスタートだったんですね。そう、うどんからスタートして徐々に徐々にこう、お客さんの要望でどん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 増えていったみたいな。はあ、福岡市博多区キャナルシティ博多のすぐ近くで営業するお食事処ハッシュ。ここ博多祇園エリアがオフィス街ということもあり、お昼休みや仕事終わりに立ち寄るお客さんでにぎわうお店です。メニューはこちらで、あ、ありましたね、うどん。でこの選べるミニ丼セットっていうのはこのお値段でミニ丼ぶりがついてくるんです。そうですね。お、いいですね。いろいろありますけど一番のおすすめなんでしょう？もう肉うどんにミニカツ。そうですか、人気ですかこれって。そうですね。お、じゃあそれを1セットいただいていいですか？はい、はいはい、お願いします。はい、はい、ありがとうございます。うわー、すごい、ありがとうございます。見てください、こちらが肉うどんとミニカツ丼のセットです。いや、美味しそう。もうほら、うどんなんてもう並々スープ継がれてて、たっぷりのお肉とこのネギね。でこのミニカツ丼もね、うわ美味しそう。結構カツもなんか分厚めな感じしますね。楽しみ。お出汁も熱々で提供していただいてます。じゃあまずはスープからいきましょう。よいしょ。うわ、いいですね。いただきます。おー、おいしい。あー、かなりあっさりですね。カツオと昆布のバランスがすごい良くて、後からお肉の旨味と玉ねぎの甘さが出てくるんですよ。おいしい。よいしょ、きた。あー、おいしそう。いただきます。あー、お肉結構甘めの味付けされてますね。このお肉の柔らかい食感とうどんのつるっとしたもちもち食感でね、麺にもかなりお肉の味染み込んでますね。スープこだわりが作ってますか？ははは。麺とスープを煮込んで、柔らかくちょっとほぐれるように。肩の方はちょっと弱い方なんか。はははは、はは、うん、やっぱりお客さんの要望に合わせて。カツ、よいしょ。うわ、あー、きた、すごい。あ、湯気が、あー、熱々です。かなり味染みてるの分かりますね。いただきます。すごい、カツがもう本当に分厚い。このお肉の柔らかさ、かなり甘さの効いた味付けになってて、ご飯の方にもめちゃくちゃ染みてるんですよ、このタレが。おいしい。え、このボリュームは昔から変わらないんですか？そうですね、一番最初はうどんだけやったんですけど、はい、やっぱり若いお客さんの方がちょっとご飯も食べたいかなって感じで。じゃあこのうどんにミニカツ丼がつき始めたように、徐々に徐々にこのお店のメニューも増えてったっていうことですよね。そうですね。ああ、本当優しさですよね。お客さんからの意見をしっかり大事にしたいっていう。いや、素晴らしい。完食しました。記念すべき5周年1杯目ボリューム満点でいただきました。ごちそうさまです。ちょっといいですか？せっかくこの祇園エリアにいるんで、僕行きたいところがあるんですよ。というか
今の僕が行かなければいけない場所がありまして、このタイミングで祇園にいるってやっぱそういうメッセージなんでしょうね、きっと。ということで祇園駅から歩くことおよそ3分。さあさあこちらです、やってきました。僕がねどうしても来たかった場所、ここでございます。こちらです、上天寺でございますね。なぜ僕がここに来たかったのかというと、5年前この上天寺からうどんマップはスタートしたんですよ。いやー、もうあの時はまだ23歳の僕、もう福岡のテレビ初めましてで、テレビ自体ほとんど出てなくて、そこから福岡県内を巡り今があるんでね。そして改めてここにうどんマップやってきました。でこの中入るとですね、あるんですよ大事なのが。失礼します。そう、あそこに立っている碑ですね、うどんそば発祥の地。そうなんです、ここは正一国師様という方がこの博多にうどんの製法を伝えたことで福岡にうどん文化がね根付いているんですよ。そのスタート始まりの地っていうことで、ここにその碑が立ってるんですね。いや懐かしい、5年前のここでこの企画が成功しますようにってお願いしたんですよ。まさかこんな5年経ってまたここに来れるとはね。いやなんかもう本当に感謝ですね。うどんマップが今後も美味しいうどん情報をお伝えできますようによろしくお願いします。いやーしっかりとご挨拶をさせていただきました。じゃあ気持ちを新たに次のうどん人探しましょう。こんにちは、すいません、桃地山スターうどんマップの岡澤明と申します。あ、本当ですか、ありがとうございます。いや今町の方におすすめのうどん情報を聞いているところで、皆さんのおすすめのお店ないかなと思って、コロナスになるって結構行列できてる。シナリーさんですか。あ、シナリーはすごい、サヌキうどんのね、クルメとヤメの間に吉屋うどんっていう。あ、行きました、吉屋さん美味しいですよね。エランジェイクの近くのうどん屋さん、はい、イキメン屋ですか。あ、イキメン屋さん行きました、わかりました。考えとけばよかった。あ、いやいや、どうもね。聞き込みを始めて3時間、有力情報は得られず。よし、じゃあもう一度博多駅に戻って、そしてうどん人を探しましょう、さっき上天寺にも行ってうどんの神様からきっとパワーいただいてるんで大丈夫です。よし、そのパワー信じて頑張りましょう。時刻はすでに4時43分。改めて博多駅前でうどん人を探しますが、福福さんがちょっと取材行っててですね、博多駅と一緒に食べれるんです。あ、ドライブイン。あ、そうです。行きました。川辺うどん。川辺うどん、どこにあるお店ですか。広島。あ、そこかな。隣になんかファミリーレストランみたいなのあります。フォルクス。フォルクス、あ、行きました、川辺さん。そうなんですよ。その後も街行く皆さんに聞き込みを続けますが、新たな情報を持つうどん人とは巡り合えず。やばい、夕日が沈み始めている。5時半、日が落ちる前に何とか新たなうどん店を見つけたいところでしたが、やばいですね、一気に真っ暗になっちゃいましたね。急がないとまずいです、これは。いや、せっかく上天寺パワーもらったからな、
このままだとまずいですね。時短営業もあり、取材ができるのは午後9時まで。日が沈むにつれて、なかなか立ち止まってくださる方も現れません。タイムリミットまで残り30分。心も折れかけたその時でした。こんばんは。お二人よかったら今から取材に行けるようなお店を探してて。今の時間トマトラーメンのラーメン、はい、トマトのラーメンもあるんですけど、うどんもあるんです。チーズトマトうどん、チーズトマトうどん、はあ、まだ空いてはいる、空いてはいる、お、来た、空いてますね、来た、ちょっと一回ちょっと行ってみて、まだオープン、最後の最後来ましたよ、これちょっと、はい、お仕事帰りのうどん人一押し三味に決定です。もうこれが本当の本当の最後ですね、ラストチャンス。もしもし、そちらの三味さんでよろしかったでしょうか。あ、そうです、はい、すいません。無事に電話がつながり、残すは取材交渉のみ。果たしてその結果は。営業はもう終わってるんですけど。終わってるけど、あ、何時までですかね、営業って。営業は20時半で21時、あ、なるほど、9時閉店。そうです、なるほど。すでに閉店時間を過ぎてしまっていたため取材できず、今回はここでタイムアップとなりました。